はい、ただいまから、森田実の一人芝居釣りを上演いたします。なんだから何か釣れろよっと。なんか釣れっかな。釣れねえかな。おなんだ、でかいぞ。でかい。なんだこれ。なんだこれ。マーメイドが釣れた。魚じゃない。マーメイド釣れちゃった。どうしよう。こんばんは。なんかごめんなさい。釣っちゃった。ね、見なかったことにしますから、どうぞお帰りください。いや、行かないよ。行かないから。竜宮城には行きませんから。僕明日仕事なんで、ね。遊んでる暇ないんだ。ごめんなさいね。だってそれに男のマーメイドじゃん。女性ならちょっと迷ったかもしれないけれども、なんかほらこうムキムキっとしててさ、ちょっと青ひげ生やしちゃって、なんかおかまっぽいというか、なんかこっち系の人というか、なんか行くと大切なものが取られそうで、男としての何か大切なものがなくなってしまいそうでいけません。なんで見なかったことにしますから、今日はお帰りくださいね。僕忙しいから明日ほら仕事があって大切な取引もあるからね。そんな目で見るなよ。見ないでよね。ちょっとなんでそんな半泣きなの。せっかくムキムキ鍛えてるのになんでそんな心が弱いのね、君は。いいじゃない、もう行かなくたっていいじゃない。お土産いらないですよね。お土産いらないから、どうせ煙をもわーっと出てきて、なんか年取っちゃうんでしょ。だから違うの。何ムキってなっちゃうの、煙出て。すごいね。いらない。なんでムキムキになっちゃうの。君だとこんなこっち方面になっちゃうのみたいな。なんでそんな半笑いで言ってんの君は。危険なことじゃん、すんごく。仲間になろうぜって。知らないよ。仲間になりませんよ。いけませんよ、そんなところ危ない。言ったら何してくれるの。近づくな。こっから来るなよ。で、何してくれるの、そっち行ったら。もてなしてくれるって、本当に。そこに女性はいるの、いっぱい。ほら、昔のおとぎ話でいう浦島太郎みたいな話によると、ヒラメとかタイとか、魚がふらふらと踊ってくれたり待ってくれたりしてさ、で、乙姫様がいてさ、で、両隣にさ、マーメイドたちがもう一緒にこう踊ってくれてさ、で、美味しい食べ物を食べて、ないのそういうの。なんで男しかいないってなんで。いや、話長くなりそうだから聞きたくない。そういう、マーメイド、その竜宮城の歴史とか、派閥とか、なんかその闘争とか、そんな話聞きたくありませんから。ね。聞いたらなんか後戻りできなくなって動揺しちゃいそうじゃん。だから行きませんよ。入ってくるな。引っ張り込もうとするな。俺は行かない。何まあ、独り身だよ。このスリスリしてて。なんか、妹紹介してくれるの？本当に？妹？美人ですか？綺麗ですか？ちょっとよこせ。じゃあ、写真あるな。写真はあるか？よし。まあ、入ってくな。そこから動くなよ。引っ張り込むなよ、俺を。いいな。引っ張り込むなよ。
人じゃん。なになんで似てねえ。すごい美人なのになんで君そんなにオカマっぽいの？いいの？紹介してもらって。わかりました。行きましょう。いざ、夢の国へ。行こう！夢の国へ！よっしゃー！さあ、いざ、マーメイドの世界へ旅立とう！はい、ご視聴ありがとうございました。もし楽しんでいただければ、登録ボタンよろしくお願いいたします。では、またのご視聴よろしくお願いいたします。失礼いたします。